ブルーハーツの人に優しく。おお名曲ですね。あれは、はい、頑張れっていう禁句をロッカーが頑張れっていう歌詞をつけたのはすごいと思うよ。聞こえるかい頑張れっていうね、はいはいはい、頑張れをストレートに言ったとこ、それはヒロトだから許せるね。あ、はいはいはい、ああいう一生懸命生きた人間が言うと説得力あるもんね。ああなるほど。マイクロフォンの中から頑張れって言っているって、マイクロフォンの中から、はい、結局ねえマイクロフォンの中から頑張れって言ってるって、もう本当俺たちにとっちゃどれだけ笑いが取れたかっていうのと一緒だと思うんだよね。おちょっと分かりにくい、ちょっと分かりにくいですけどなんか深いこと言ってるんだろうなっていう気だけはしました、うん汗をかいて生きよう、ああいつまでもこのままさ、汗をかいて生きようって、もうほんといいじゃん。あ、まあ江頭さんっぽいところもなんかありますかね、なんかそう通じるところというか、うーんやっぱ男らしさというか。そっちのブルーハーツ自体は好きなんですか。いやー俺がお笑いやってなかったら、はい、ブルーハーツになりたかったっていうぐらい。お歌詞がいいよね。あ情熱のバラ、あ、はいはいはい、千のバイオリンとか、はいはいはい、全部いい。